きを直したい方、スプーンを用意してください。このスプーン一つでいびきの原因に完璧にアプローチする方法考えちゃいました。1日1回これしてください。嘘のようにいびきが消えちゃいます。どうもー、恋の病以外全てを治せる人類健康科学計画フルボディチャンネルです。今回はスプーンを使っていびきを消す方法伝授していきます。いびきって寝てる間に勝手に出るから嫌ですよね。彼氏とのお泊まりの時とか友達との旅行で恥ずかしい思いはしたくない。でも実は恥ずかしい以外にいびきをかくことを習慣化してしまうと、寝起きのだるさや睡眠不足、体の不調など健康面でもダメージを受けてしまいます。いびきを改善することは健康にもプラスになるので、しっかり解消していきましょう。このチャンネルでは美容に関することや健康に関することをどんどん配信していくチャンネルです。このチャンネルが気になる方はチャンネル登録、この動画がいいねと思った方は高評価ボタンよろしくお願いします。それでは早速実践していきたいんですけど、そもそもなぜいびきをかいてしまうのか、いびきとは何なのか、これをちょっと知ってもらいたいんです。いびきの原因は気道が狭くなることによって起こります。この気道が狭くなる原因は2つあります。まずは1つ目、鼻が詰まっている。2つ目は舌や喉の周りの組織のたるみで詰まっている。それぞれにちょっと簡単に説明します。1つ目の鼻が詰まっている、その多くはアデノイド肥大というものによるものです。アデノイドっていうのはリンパ組織の塊なんですが、生まれつき肥大しやすい人もいれば、口呼吸をしているとだんだん大きくなってくる場合があります。鼻呼吸の習慣化が必須です。そして2つ目の喉とかの組織が下に落ち込んでしまって気道を狭くしていることです。これは舌とか口の筋力低下によって起こることがほとんどです。痩せている人でも舌とか口の筋肉が弱いと喉の組織を持ち上げることができないんで、気道が詰まっていびきをかいてしまいます。逆に太っている人でも口とかベロの筋肉がしっかりついているといびきをかくことはありません。このようにいびきのかく原因っていうのは気道が細くなっていること。なんで口呼吸とかによって筋力が低下して圧迫してしまうのがほとんどなんで、しっかりこの周りの筋力をアップして肉を持ち上げられるようにする、そんな方法でやっていくので、あなたのいびきは改善傾向に向かいます。それでは早速実践やっていきましょう。まずは準備運動として口を閉じた状態でベロ回し15秒15秒やっていきましょう。それではスタート。はい、反対。はい、 OK です。それでは次、早速スプーンを使ってやっていきましょう。スプーンの膨らみの方をこっちに持っていって下で押すようにします。下の力が8割以上の力を使って押すようにこっちも押していきましょう。これ30秒やっていきますね。ベロで押します。スタート。顎で押すんじゃなくてベロで押す。はい、 OK。 今は前にやりましたね。次は左右でやります。舌を出してもらってちょっと左に出しましょう。この状態で舌を右に押していきます。これ30秒、反対も30秒30秒30秒でいきます。舌を出してスタート。横にいくら YouTube だからといってなんかベロを出してペロペロ動かすの恥ずかしいですね。はい、反対。これも8割以上の力でベロのパワーを出す感じ。
はい、 OK です。次はスプーンを曲がってる状態を下にしてベロを恋に巻いていきます。これにスプーンで抵抗を加える感じ、30秒やっていきましょう。ベロを前に出してこんな感じ。ははベロ先でしっかり8割以上の力。はい、 OK です。次最後スプーンを加えてもらった状態で上下に30秒していきましょう。今僕はプラスチックスプーンしか手元にないんで軽いです。これで軽い方は金属のスプーンでやってください。もっとできるよって方は大きめのスプーン、カレーとかのスプーンですね。どんどん大きくしていくと馬力も必要になってくるので、簡単だよって方は大きいスプーンでやってもらうとより効果的。これも30秒いきます。ちゃんとタイミングよく反動をつけると効果なくなっちゃいます。上げて下げて上げて下げてしっかり。はい、OK です。以上いかがでしたでしょうか。いびきの原因にしっかりアプローチしていびきをスプーン1つで改善する方法でした。1日2回を1ヶ月続けてみてください。筋肉がしっかりついてあなたのいびきが改善するはずです。それでは良いいびきライフを。動画観覧ありがとうございます。動画がいいねと思った方はチャンネル登録といいねボタンよろしくお願いします。また体の悩みで作ってほしい動画のリクエストや動画へのコメントもよろしくお願いします。